とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はタワー完全攻略やっていきたいと思います。それでは行きましょう。今回27回で、まあ難易度としてはそこまで難しくはありません。最初から雷入れてください。雷入ると、まあ、ちょっとね、早く進むことができます。まあ、発動率 30% だけどね、 30% だけども、まあまあそれなりに発動してダメージが増えます。まあ1回特に言うことありませんね。楽勝です。はい、よいしょ。あっ、まーい。で1回でハーベスター取ります。うん、取るけども使いません。ソウルを貯めるためにハーベスターを持っていくっていう感じですね。あ、じゃあ危ない。とにかくジオマンサーとエンチャンターを先に倒す感じです。 OK。 ここでねエンチャンターがいるととてもまずいので、まずはエンチャンターを倒していきましょう。完璧。よし、ソウルも続々と溜まっていきます。でここで、何も取りません。アップドラフトも欲しいには欲しいんだけども、どうせ買えるんです。どうせ買えるので、入れなくて OK です。雷をねちょっと多めに入れてあげてください。まあ武器も途中で変わるんですけども、入れるときは入れておきましょうか。 OK、 いいんじゃないですか。さあ完璧で3回クリアです。で3回で虚無の矢筒持っていきます。これで最初のボステンペストを、まあ、それなりに早く倒すことができます。いきましょう。まあ、最初のねテンペストがかなり時間かかるので、そこをいかに早く倒すか、それが重要になってきますね。しゃ、ハーベスターね、ちょっと使いたくなるんだけども使わずにいきましょうね。 OK、 いいね。まあ、矢はそんなに使わないけども出てきてくれると嬉しい。4回クリア。よし、で4回でドラを取っていきます。よっしゃ、次。よし、やっぱこいつが嫌いなんだよね。よし、ああ危ない。エンチャントで雷3入れとってください。だいぶ違います。雷3はねだいぶ違うんですよね。よし、まあ、発動してないけど、全然全然発動はしなかったんだけども、まあまあいいんじゃないでしょうか。次で、ここいろいろとねあって悩むんだけども、ウィザーがやっぱり一番いいと思います。ウィザーが一番いい。 OK、 やっぱねこの HP 回復手段があるっていうのがすごくね使いやすい。 OK、 結構ピンチにねなりがちだけども、ハーベスターは極力使わない。もう本当危ない時は使っていいけどね、ハーベスターは極力使わずに、影の断片がたくさん使えるようにしておきましょう。
はい、で6回が終了ですね。でここでクレイモアを取っていきます。ボスに攻撃をしなきゃいけないんだけども、効果力のやつがなかなかないんですよね。そこでこのクレイモアで攻撃するっていう感じです。でウィザーは、ここで黄金に変えていきますので、エンチャントを先に入れておきましょう。まあ、クールダウンとトゲ、クールダウン多めにしてくださいね。いきまーす。何がするんだ。アクロバット1、別にいらない。いきまーしょう。で8回、ここも特に問題なくサクサク進んでいけると思います。よし、双剣の方がね DPS としては高いんですよ。高い、あっちの方がね。でもクレイモアの方が一撃がでかいので、こっちの方がいいと思います。はい、オッケー。でもって終わりかな。はい、8回終了。次でーす。ソウルも半分ぐらい溜まってますね。でここは何もいりません。いきましょう。半分溜まってればまあまあ1回ぐらいねハーベスター使ってもいいんだけども、まあまあ極力使わずに行った方がいいです。うん、そこまでピンチになることはないと思うので、まあまあまあピンチだったら使ってください。しゃ、 OK、 いいね。いいですか。さあ、虚無が入るとね、だいぶダメージね、増えますよね。よし。しゃあ。で、終わりかな。はい。9回終了。で、ここで、槍は取りたいんですけども、取らずに行きます。槍取りません。で、ウィザーはとりあえずトゲ1とクールダウン3、これで OK なので、クレイモアの火力を上げるようにしてください。クレイモアの火力、こっち待ち伏せですね。これを入れておくとダメージボーナスが、影化をすると 60% 増えますので、あ、痛い痛い痛い、かなりいい感じになると思います。 OK、よし。HP、まあまあこんだけありゃいいかな。槍だったらね、結構ここ戦いやすいんですけど、ちょっと槍じゃないので、戦いにくいかもしれません。OK。まあまあ壁を使いながらね、戦っていけば、まあそれなりに問題ないでしょう。OK。で箱は忘れずにね取るようにしてください。危ねえ。で10回終了です。次ボスですね。影の断片とハーベスターを変えていきましょう。でボス戦です。もちろんそのまま倒しますね。このうっとうしいゴーレムをやっちゃいましょう。 OK。 あ、やべ。 OK。 ほんとね、こいつがすごく時間かかってね、うっとうしいんですよ。とにかくテンペストがこいつをいかに早く倒すかが高速周回の鍵になってきます。まあまあ高速周回も
27回あるからね、今回なかなかできないですけども。 OK、 で虚無の矢筒を装備します。でギリギリまで削ってください。ギリギリまでで、そろそろ無敵になるなっていうタイミングで矢を打って5秒ぐらい待ちます。 OK、 で影化してドラ使って、あーミスったミスった。あのね、攻撃の3発目を入れるようにしてください。ちょっと2発目入れちゃった。攻撃の3発目を入れてください。まあまあまあ、ワンパンはできなかったからね、どうせ2回目で倒すっていう感じでよかったんですけども、攻撃の3発目ですねを入れるようにしてください。ダメージが全然違います。 OK、 では次は行きましょう。まあ次はもうね3発目入れずに大丈夫なんですけど、痛い。痛い、食らってるよ。よし、まあそこまで削らなくていいですね。でもまあ一応念のためにちょっと削っときます。 OK、 で虚無、影、ドラ攻撃ですね。はい、まあワンパンではちょっと難しいんですけども、ワンパンっていうか1ターンで倒すのは難しいんですけども、まあ2ターンで倒せますので、それが最速かと思います。うん、他にやり方あるかもしれないですけど、でここでキノコと虚無の矢筒変えていきましょう。で12回いきまーす。 OK、 結構敵が多いんで注意してください。ちょっと待って、うまいことね、おい、すげえ固まる。影の断片とかを使っていけば全然余裕でいけると思います。しゃあ、ちょっと固まるなって、すごい固まる。 なんだろうな、今シーズンすっごいラグいのよ。 なんででしょうね、俺だけなわけはないか。なんかね、めちゃくちゃラグい。動かない。ああ動いた。おーいってなんだ、ちょっともう抜けよう。はい、あまだ、あここにいたんかい。なんだろうね、すごいラグい。でここで乱射変えていきます。で乱射に長弾2ですね入れてください。もう長弾が入ることによっても全然性能が段違いに変わります。はいはい、もうクレイモアのね、火力は全然ないんですけども、まあ、キノコとドラをうまいこと使って戦っていきます。 OK、 お OK、 完璧やね。いいねいいね、落として倒したりすると気持ちいいですよね。はい、13終了。ここは何も必要ありません。いきますね。よし、よし。オッケー。ああ、落ちてなかった。よし。つまりクールダウン入ってる防具だとね、すごく楽よね。OK、クールダウンは本当に超優秀。
オーケー。いやもう380十分だね。よし、オーケー。いいんじゃないですか。で、あとここで押しますね。はい、14回終了。怒りを取ります。ちょっと使いにくいんですけども、でもあのキノコがあるのである程度やっていけると思います。うん、ある程度ね。まだボスじゃないので、キョム3はまだ入れなくていいです。オッケー。いやー、ちょっと食らっちゃった。オッケー。ここはもうどうしてもね、押し込まれてしまいますので、仕方がない。どうしてもね、押し込まれるのよ、敵が多いから。ナイス、いい感じ。よし、完璧だろ。待って待って待って、よし、おい。で、15回終了です。ここは何もいりません。んで、ここでもう防具が弱いのでウィザーを上げましょう。で、次に行きます。で、ここはね、まずね、倒していった方がいいと思います。うん、怒りでいくとちょっとね、敵が湧きすぎてた時にダメージ受けて鍵をね逃しちゃうんだよね。なので、まずある程度殲滅してから行くのがいいんではないでしょうか。うん、まあまあある程度でいいです。ある程度ね。オッケー。で、ついでに内側の方もある程度やっちゃいましょう。はい、オッケー。で、鍵取り行きまーす。あー、もうここで楽くならないで。あ、いかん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 。あ、もうなんでここ止まるかな。はい、無事取りました。ほんとなんか今シーズンはラグい。止まるもんね、やたら止まる。またまた止まりだしたよ。勘弁してください。んで、ここでね、愛のメダルとキノコ変えます。うん、あの武器をもう変えますからね。武器をもう変えちゃうので、愛のメダルでいいです。いけ。よし。で、もうあのキノコがないとちょっとね、ものすげえ戦いにくくなるんで、基本弓でいった方がいいと思います。にゃっ、いけ。よし。まあまあ全然怒りでもいけるにはいけるんですけどね。オッケー、オッケー、おしまいかな。はい、18回終了。ここでボーンクラブと変えていきましょう。で、エンチャントですけども、吸血も欲しいとこなのよ。でも吸血はいりません。ウィザーを持ってるんでね、いらないです。とりあえず鋭利と追い打ち、この2つ必ず入れるようにしてください。んで、ボスですね。もう虚無がついてないので、まあ、とにかく、ドラをつけて殴る。 OK。 はい、おしまい。2回目の振りの時に影化するようにしてくださいね。ダメージが結構違います。2722から3411。
結構違うんですよね。 OK、 危ない。でここ愛のメダルが結構役に立ちます。 OK、 危ないよ。愛のメダルがいい感じなんですよ、ここは。 OK、 やっぱねクールダウンがついてるときはね愛のメダルを使いたい。愛のメダルがすげーいいのよ。はい、20回もう一瞬で終わりましたね。ここでバーストクロスボウ取っていきます。これもうボス戦を見越してのやつですね。テンポセフト、これ絶対いります。テンポセフト1入れてください。これがあるなしでボス戦がねだいぶ変わるんですよ。で、追い打ちですね。で残りはまあまあ、痛みはちょっと難しいので輝きを入れてあげると、いいと思います。痛みでもいいよ、痛みでもいいけどもやっぱちょっとね難しいんだよね。いくらウィザーを着てたとしてもちょっとHP 管理が難しくなるのでそこまで冒険はしなくていいかな。はい、ケイじゃないですか。でジオマンサー早めに倒しましょうね。いけい、ジオマンサーがもうとにかく鬱陶しいので早めに倒してあげるのが良いと思います。はい、でもね怒りも強いけどもこの道中で使うのであればもう断然、ボーンクラブの方が使いやすい。本当に。で、ここ、何もいりません。パワーシェイカーもいいけどね。パワーシェイカーもいいけど、まあまあ、いいんじゃないですか。OK。あ、ミスった。ミスった。いけ、いいか。さっきのはドラを使ったはずでしたけどもちょっとドラじゃないや、あ、愛のメダルを使ったはずだったけどもボタンをミスってましたね。あ、もうあいつこれテレポートが鬱陶しい。 OK、 嘘食らってるやん、危ない。よしよし、どこ終わり。22回終了。ここは何もいりません。で23回、まあまあ輝きもしくはこのトゲねを多くしていってください。トゲの方がいいのかな。輝きって言ってもそこまでね回復しないだろうし。おい、痛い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 。フラット。よし。いいやつか。いいね。この愛のメダルがね、クリーパー対策にものすげえ役立つ。よし。終わりかな。で、23、終了。ここは何もいりません。んで商人ですけどもボーンクラブを骨のこん棒に変えていきます。火力が若干上がりますからね、ボスと戦いやすくなりますよ。 OK、 ここはちょっと今攻撃しちゃったんだけども愛のメダルで仲間にしてあげてください。まずねこいつら本当に役に立ちます。あ、切れちゃった。でももう十分十分よう戦ってくれたよ。いけ、できるだけロイヤルガードを仲間にするようにしてくださいね。ロイヤルガードが
強いんで。オーケー、終わりかな。違う、下にいる、まだいる、意外と出るのよね。で、上25回終了。次、ここ何もいりません。コグクロスボウもいいよ、いいんだけども、テンポセフトが欲しいので、こっちのね取っていきません。んで、トゲと追い打ちでーす。確かにここでね、コグがあると結構役に立つんですよ。あ、ミスった、ミスった。愛のメダルをなんかドラと間違って使っちゃうな、いかんねえ。オッケー、なんかミスってしまう。うわ、ダメ、固まるな、固まらないでよ。よし、オッケー。では下に行きます。結構敵多いけども、愛のメダルあれば問題ないんで大丈夫です。 OK。 お、なに、あー、クモがいたのね。え、どこいる、まあ、どっかいたんでしょう。よし、ちょっとアーティファクトの配置が悪いな。なんかドラとかをミスっちゃうね。まあまあ、次はミスらないようにしましょう。何もいりません。んーで、まあ入れるやつないですね。入れれるのがない。え、まず、テンポセフト当ててゆっくりにして、でドラ入れて殴ります。で、2発目の時に影化して、あー、攻撃ですね。オッケーオッケーオッケー。いやー、めんどくせえなこいつ。あぶね。オッケー。よし、いい感じか、いい感じにならんか。よし、 OK。 あ、次弱点露出でき、なかった。まあ確かにこの邪悪なレイスは怒りの方が早い、断然早いです。すぐ倒せる。でもこっちでもまあまあそれなりに早く倒せるんで大丈夫でしょう。はい、おしまい。おい、敵残ってた。あ、違うわ。はい、まあまあまあ、怒りなしでいく感じはこれですね。うん、全然良くねえな。報酬全然ダメです。はい、ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。